というわけで今回は2ワイクチャンネルが選ぶ2024年印象に残ったアニメ重戦をやるよ。今年はいろいろありましたね。チャンネル登録者様が1000人を突破したりとか。動画投稿を本気で染めたのが去年の今頃だったから本当にこの1年で目まぐるしく変わったなって思うよ。そんな当チャンネルでは数は多くないけどそれなりの本数のアニメをレビューしてきました。そして動画にはしてないけど多数のアニメも視聴していますので、そんな中から印象深い2024年を代表すると思ったアニメを10本選ばせていただきました。ベストというわけではなく、作品ごとに選んだ理由がそれぞれあるという感じですね。そうだね。それなりには見てるつもりだけど、他の YouTuber さんに比べるとそんなに多くないし、有名どころでも見ていない作品が多い。だから印象深いという理由で選んだアニメたちを紹介する企画にしました。選考対象は2024年に放送公開されたアニメーション作品に限っています。それでは行ってみよう。有機爆発バーンブレイバーン。ベタなって感じですね。まあ話題をさらっていった回作といったらこれだよね。放送前から一部のファンには注目されていたけれど、スーパーロボットのパロディやブレイバーンをはじめとした悪の強すぎるキャラの個性で本当に毎週バズっていた印象だよ。その一方でブレイバーンの正体などの考察も行われていたし、そうした真面目な考察をさせたくなるぐらいシナリオの土台がしっかりしていたという感じもしますね。ふざけてる場面もあるんだけれど、基本的には謎の生命体からの侵略を退けるために各国の軍隊が結集、ロボットチームで共闘するという筋が根底にあるから、普通に流れだけ見てても面白いんだよね。そこにプラスアルファで何を載せるか、それがバズるかどうかの分岐点だと改めて思わされたね。今なお商品展開も続いていますし、2期もありえなくはない終わり方をしたので今後に期待ですね。魔法少女に憧れて。こっちも問題作、いや大問題作ですね。地上波等では規制版を一部配信やブルーレイで大事なところが見えてしまうというエッチなアニメではオーソドックスな商法をこの魔法アコも採用しているのだけど、ブルーレイが近年類を見ないレベルで売れたらしく2期も決定済み。ちなみに円盤はフリーレンよりも売れてるらしいと聞くのでマジで大成功なんだろうね。英知だからみんなが円盤を買うというだけじゃないですよね。配信全盛の時代にわざわざ円盤を買うところまで走らせているのはもちろん規制解除版の見たさもあるだろうけど、やっぱり魔法少女あるいはヒーロー物を真面目にやってるという物語の根底があるからこそキャラクターへ感情移入できるし、そんな真面目さとやりすぎ H シーンとのギャップが面白く感じるんだと思う。こちらは以前にも動画で投稿したんだけど、主人公の魔法少女に憧れているという設定と魔法少女との本気の敵対ではなく性癖を爆発させるためのサディスティックな戦い方がちゃんとリンクしていて納得できる。悪の幹部でありながら魔法少女への執着で独自の行動を取り続ける。本家の戦隊やライダーにも出てきそうな悪の組織の幹部が解像度高く描かれていて本当にびっくりした。本当にヒーロー物を好きな人が作ったんだろうなと思える完成度の高さに脱帽したので選ばせてもらったよ。劇場版ガンダムシードフリーダム。やはりこれも外せない一作ですね。一応リアルタイムでシードやシードデスティニーを追っていた世代だから、それにこの企画自体一時期本当にお蔵入りになったと思われていた時があったからね。本当に続きが世に送り出された上に改めてガンダムシードは面白かったんだなって自分が再評価するきっかけにもなったよ。興行収入や動員数でガンダムシリーズ映画の記録を更新したことでも話題になりました。私は復活のルルーシュやグリッドマンユニバースのようないわゆる卒業式同窓会タイプの映画だという認識なんだけど、とにかくファンを満足させるため歴代のキャラを総登場させるタイプの映画ですね。このタイプの映画でここまでの成績を上げたというのは大きいことだと思うし、根強いファンがいる過去アニメをどう取り扱い盛り上げていくか、一つの答えがこれで出たと思う。シードもこれからさらに新しい展開が待っているようだし、アニメ界にとっても朗報だと思いました。週末トレインどこへ行く？めちゃくちゃになった週末世界で電車に乗って友達を探す女の子たちの冒険を描くオリジナルアニメ。こちらも当チャンネルで毎週感想考察動画を出させてもらいました。毎週展開を予想してドキドキハラハラするというオリジナルアニメの醍醐味を味わった気がします。物語の謎を考えるという考察も面白かったけど、毎週違う何かが普通じゃない街が出てきてそこを冒険するロードムービーとなっていたので楽しめたよね。
それに仲違いしてしまった友達と話をするために危険な旅をするっていう、主人公の熱い動機に胸を打たれてしまうというのもあったね。こういう挑戦的なアニメがこれからも作られると嬉しいですね。ガールズバンドくらい。中指をあれすることで一世を風靡してしまった感のあるアニメですね。正直バンドアニメも作られすぎてしまった感があるのだけれど、このアニメは本当に尖りまくったロックなシナリオと親しみやすさを感じさせる 3DCG を武器に殴り込んできたっていう感じだね。主人公のキャラ造形にしても視聴者の感情移入を極限まで難しくさせてる。ピーキーな性格で仕上げてて、あれは唯一無二だと思ったね。偏見かもだけど、こういう奇抜さを売りにするアニメってどうしても途中でガスかけを起こしてグダグダになっていくっていう印象があるんだけど、このガルクラに関しては本当にロックだったとしか言いようがない終わり方をしてるからね。本当にやりきって一つの伝説が終わった清々しい幕引きでした。変人のサラダボール。これは良作なんだけど、見てる人が少なすぎてもったいないと言いたくなるアニメだったね。毎年マイクール絶対出てくるタイプの作品ですね。でもそういう反響の薄さもある意味納得できるんだ。異世界から転移してきたお姫様や騎士が出てきたり、現代社会ではありえないような特殊な力も使われたりはするんだけど、基本的にはこのアニメは主人公の探偵やそれを取り巻く人々の日常を切り取って、人間っておかしいな、面白いな、でもこれ自分にも思い当たるところがあるかもしれない、ちょっと風刺が入った作品だったんだよね。味があるのは確かなんだけど、地味といえば地味な印象のアニメだったね。バンドのメジャーデビューが決まったのに、メンバーがインサイダー取引で捕まって全部お流れになってしまうラストは、今年放送されたどのアニメよりもロックな終わり方だった気もしますけどね。僕の妻は感情がない。家電として購入した女性型家事ロボットを自分の妻とするサラリーマン男性が主人公なのだけど、割と当初は気持ち悪いとかって声も聞いたね。確かに主人公がデレデレしすぎだなとは思ったけどさ。人によっては嫌悪感を抱くのも無理がない気はしますね。それでも本作が興味深いなと思えたのは、ロボットが日常生活に当たり前に溶け込んだ社会を描いていて、主人公のようにロボットを家族として扱う人々も社会には一定数存在し、メーカーや行政の側でもその気持ちに寄り添う体制が整備されているという設定。息子が生身の女性ではなく、ロボットを妻として迎え入れて、本音は複雑、それでも応援しようとする家族。妻とされたロボットの女の子も、妻であるという役割にプライドとこだわりを持って頑張ろうとする。視点の作り方が本当に多様で、これは非常に SF として面白いアニメだったなと思ったね。これは2期に期待したいところですね。グレン大座右。当チャンネルの感想動画で今年最も盛り上がったアニメの一つと言えるかもしれませんね。ネガティブな意味で、というのがなんとも、ビッグタイトルのロボットアニメだから、当然今回のリブートには期待する人も多かったんだけど、お話のメリハリが弱いし、何人かこれ必要だったのかと思ってしまうキャラもいたし、最終的に主人公のデュークを取り巻くドロドロの愛憎劇が物語の主軸になってしまう。私は個人的にこの愛憎劇の雰囲気は好みだったけれど、このアニメに期待する要素だったのかと言われると困るところがあるよね。グダグダで終わるよりは良いけど、この爪痕の残し方は疑問に思う人が多いと思う。有力スポンサーにより超有名どころのクリエイターたちが陣営を固めたというのも注目されていたけど、うまく噛み合っていなかった感じがするね。個人的には12話という長さも問題だったような気がして、ある程度人間関係やストーリーをオミットしてデューク周りのお話だけをする劇場版アニメの方がストレートで良かったんじゃないかなって。マジンガー X やカサドにしろ、いろんな要素を持った挙句、うまく機能しなかった感じは否めませんものね。マジンガー X に関しては肯定的意見もあるので、一概にダメとは言えませんけどね。一応2期を匂わせる終わり方をしたけど、難しいんじゃないかなって思います。村井のれん。この作品に触れるのはこの動画は初ですね。秋アニメとして放送されていた作品で、動画投稿の数日前に完走した作品、めっちゃ面白かったし、何よりこの作品、作画は低カロリーの紙芝居、どう見ても低予算な感じなんだけど、それすらも持ち味のギャグとして活かしてる感すらあって、本当に良かった。物語の内容は教師と教え子の連という直球のトレンディドラマっぽいストーリーなんだけど、ぶっ飛んだ展開、
声優陣の高すぎる演技力、作画に反して凝りすぎた演出で終始楽しく見ることができた。ギャグのテンションが独特なので人を選ぶアニメなのかもしれませんが、勢いがずっとキープされていた気がしますね。この1クールでちゃんと完結しきってるから、まだ見ていないという人にもおすすめしたいです。コードギアス、奪還のロゼ。今年このチャンネルで語ったアニメとしてロゼは絶対外せないよね。しかし劇場公開と独占配信のために多くの人に見てもらえたかは疑問ですね。けどルルーシュ抜きでもコードギアスがヒットしていける可能性を明示できたのは大きいと思う。公式サイドの反応やグッズ展開を見るに数字自体は悪くないと言われているし、奪還の続編その他ギアスのアニメ作品も複数制作が進行しているとのことで、コードギアスの新しい盛り上がりに火をつけた作品だと後世のアニメファンから言われるポテンシャルは秘めてたと思う。個人的にも主人公のサクヤとアッシュが本当に感情移入できるいいキャラをしていたからドハマりしたというのもあるから、ここにランクインしたも正直ある。2人のファンになったという人はめちゃくちゃ多い印象ですけど、人気キャラの扱いを誤ってシリーズが変なことになるというのもいつかどこかで見てきたことですよね。そうだね。この奪還の扱い次第ではまたシリーズの雲行きが怪しくなる懸念もあるんだけど、なんとか頑張ってほしいなと一ファンとしては願っています。以上が2024年印象に残ったアニメ10選となります。今年紹介しきれなかった作品も多いのがやや心残りですね。なかなか動画作成の時間も取れないからクールごとに優先順位をつけてやってるんだけど、来年以降は頻度を上げれるよう頑張りたいね。視聴者の皆さんにとって今年印象深かったアニメは何ですか？コメント欄での投稿をお待ちしております。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。今年は皆様の応援でチャンネルが大きく飛躍した年なので本当に感謝しかありません。本当にありがとうございました。そして2025年もにワイプチャンネルをよろしくお願いいたします。チャンネル登録もお願いします。